ああ、ちょっとけ。実際僕お先行きますね。うざっす。だ。うん。ああ、冷えてる。なんか買ってる。銅のめっちゃ薄い、これでビール飲んだらめっちゃうまいっす。ちょっと一個だけお言葉を述べてもいいですか。いいです。むちゃくちゃすぐこぼしそうっすね。純一さんの性格的になんかすごく下が細いじゃないですか。ああ、確かに。どうっすか、その安定感的には。これを買った時そこまで考えてなかったね。テンションで買ったから。よし。間違えてさ、はい。間違えて雪から抜けれなくなっちゃう。雪が舞ってる状態で、あ、そうそう。雪降ってる状態でキャンプやったことないかも。やると明るくなる。あ、暗くなる。うん。シュー。だけど俺は振られなかった。それがここで役立ってる。そんな感じ。山さん、沖縄の動画のオープニングかっこよかったけど、あれどうやって編集してんの？どうやってなんかめっちゃ短いのいっぱい挟む早回し早回ししたり早
回しして速いやつとかそうやね、早回し。あしよいしょ。よいしょ。巻き拾えるんだ。拾いました。ありました。意外と拾えます。僕もめっちゃ買ってきましたよ。巻き捨てに。難しいのよ。マキストだともう完全ソロだもん。甘いお醤油。よいしょ。よいしょ。肉豆腐。ほい。これに。よいしょ。シンプル茶碗蒸し。ピョン。シュッシュッシュッ。上にセットして。横から見るとちっちゃいの。そうなんです、そうです。そうなんです。でも全然いいですよね。そんなんね。だって別にタープいらんからな。うん。そう。冬とかめちゃくちゃ重宝しそうですよね。あー、うまい。ちょっと人の薪ストーブですけど、ちょっと動画もらっときます。めちゃくちゃいいな、やっぱ。雪の薪スト煙突いいね。山さん乾杯してないですね。あ、もちろんで。全然待ちます。あぶねじいさん乾杯いけます。よしよし。はい。だいぶ遠い距離当てに来てくれてありがとう。すみません、お兄さんありがとうございます。よかった今日来て。おお、プルプルだ。急に暗くなってきたね。はい。これはいいぞ。
映える。うん。いいね。青い。あ、ちょっとすごい入ってる。うん。めっちゃうまい。うん。うわ、もうちょっと出し多めでもよかったな。うわ、いいね。うー、いいね。よいしょ。よいしょ。倒れちゃった。よいしょ。それで熱くないんでしょ。それで熱くないんでしょ。フライパンの持ち手コルクな。コルクはあんなじゃ今度皮が出る。自分で作るなら何なんだ。皮。皮か。パラコードとか。ああ。で、パラ。でもパラコードだとつけっぱなしになるから、溶ける可能性はありますよね。あ、美味しいかも。さあ、ブリしゃぶ。氷の上置いちゃダメだ。しゃぶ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 。
わ、これ日本酒だな。うわ、お湯より作っちゃったな。あ、日本酒しちゃえ。うわ、日本酒を用意しまして。いただきます。あ、おいしい。うわ、もうちょっと味濃くておいしいな。ああ、もうちょっと味濃く。悔しい。おいしい。もうちょっと美味しかったはずなんですよ。よろしければいい？どうぞ。出汁が薄まった。そうなんですよ。奥行きがちょっと減ったんですよね。なるほどね。これ出汁ある。出汁あるっていうのは、あ、大丈夫です。はい、このままいきます。受け入れて。あれ、箸どこ行ったかな。どうぞ。いいですね。やっぱ雪いいね。はい。夜に。この光の反射がやっぱもう格段に違いますね。そうやね。じゃあこちらどうぞ。日本酒ありますけどどうします？あ、焼酎で。ネギと一緒に。はい。とブリと。うわ、うまそう。ちょっとタレがつくけど。いってください。刺身用なんで生でも大丈夫。ちょっと出汁が効いてないですこれ。いやいや、美味しい美味しい。なんかいいブリじゃないこれ。刺身用なの。あー、またこっちだよね。アルミホイルの上に置いてさ。これ鈴の皿なんですよ。これ、あ、これ皿なんですか。鈴の皿。あ、皿として分かってねえな。趣とか分かってないタイプですね。厚みのあるアルミホイルじゃないんですかそれ。あの時悔しかったんです俺本当にマジでなんでこんな返ししかできねえんだよ俺って思ってもうハイパーへこんだんですから俺は全て面白いですよ。あんないいバス費もらっといて。いや、ヒロさんも傷ついてるのも面白いし。いやあれはだから僕のせいなんでねもう本当にそれぞれの反省。こっちのプロレス不足だからどうぞ。いやいいですよね。うまっ。じいさんブリしゃぶ。あ、じゃあやめましょうか。すいません。なんて。寝てたって。これがね。うまいっすよね。めちゃくちゃうまい。やっぱこれでもここに唐辛子入れるはその花丸鍋からなるほどね。インスパイア受けてるんですよね。これあるだけで味が引き締まりますもんね。つまみ感増すね。全然違うんですよ。なるほどね。はい。ピッと締まるんですよ味が。確かに。鷹の爪いいね。はい。面白いんですこれ。今までの元々の発想だったら僕ここに鷹の爪入れてないと思うんですよ。確かに寒いしいいね。さらにはい。ちょっと上一枚切るわ。うまっ。
こニコ焚き前もそうでしたけど、このなんか焚き火、ニコ焚き火ねニコ焚き火が映るのがめちゃくちゃいいわ。そして下が白で。はい、映えるよやっぱ。山瀬さん雪中好きっすね。はい、なんかすごい雪中のイメージありますわ。去年も行ったし、その前も行ってますし。この前は車が壊れたからやから行くしかなかっあ、じゃなくて、でその前も杉さんと3人で行ってるじゃないですた。か。ああそうやね。はい。あ確かにね。でもあれ全部、ほぼ無人島明けに行ってない。はい。無人島の後雪のが良くない普通に動画そうなんでね。す。はい。その時期がちょうど2月ぐらいよね。そう、こんぐらいの時期ですね。でも無人島帰ってすぐいきなり雪山行くテンションにはなかなかならなくて、なんとなく2月ぐらいに雪行っとこうかな。ならないですね。いやちょっと寒すぎて体が。でもそこまで寒くなくないですか、毎回。はい。確かにね、いつも地獄みたいなのないね。風が吹いてないもんね。まあでもいや、この間の長野は寒かったか。あれ外だったからね。いや寒かったも何も記憶がぶっ飛んでるから確かに変な熱燗で死んでんだよ。変な熱燗でずっと死んでんだよね。いや起きてたけど記憶がぶった切られてるね。綺麗な日本刀で。山瀬さんでもないんだったらもうないんだよみんな。いや俺は覚えてるよ。あ、覚えてる。多少、もう、全くない僕。もう本当に。でも今日はまだ全然まだ何もないけど、今から飛ばす酔い方できるからね。いや僕明日があるから。そうか明日早いんで。俺にもあるんだけどね明日は。いや、そういう深い意味じゃないですよ。これなんか適当に、もしいるようでしたら適当に。いただきます。はい、全然。巻きつかむやつ。わざわざ。あ、そのタバコが一番うまいんですよね。またこれやりたくてタバコ始める人いるかもね。いやめちゃくちゃいいですよね。うまいですよ、そのタバコ。最高っすよね。最高。マッチとそれってめちゃくちゃうまいですよね。マッチもいいよね。マッチもいい。匂いが。そっか、島田君いつまで吸ってたの？10年ぐらい前です。はい。ふかしてたよ。いやまあ別に何て言われてもいいや。なんだよ、ふかしてねえやって言おうと思ったけど、どっちでもいいやと思って。禁煙したんだからもっとやめたから違う段階。そう違うわ俺と思ってステージ。昔ふかしてるかどうか言い合ってたよ。お前ふかしてない？うまっ。